富山県では大雨の影響による事故などで80代の男女2人が意識不明の状態で搬送されました。その後2人とも意識は回復したということです。警察によりますと午前9時ごろ、黒部市で80代の男性が自宅の外で2階の雨漏りの修復作業をしていたところ、何らかの理由で落下し、意識不明で病院に搬送されました。男性は病院で意識が回復したということです。また高岡市では冠水したアンダーパスに車が取り残され、運転していた80代の女性が中から救出されました。意識不明の状態で搬送されましたが、その後意識が回復したということです。